こんばんは。こんばんは。今日は何ですか？今日は本当はすごい絵をドローンで撮るつもりだったんですけど、残念ながら雨で流れたので、この前行ったパーティーで見たグッズ紹介しようかなって思います。はい、どんなグッズですか？なんかペンをこうやってコロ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 ってしたら距離測れるやつです。ペンを転がすと距離が測れる。そうそうそう、合ってるでしょ。なんのこっちゃ分からない。なんかまだ生産されてなくて、インディーゴーゴーか何かで1日で目標達成したって、ね、そう、いわゆる買いたい人は、投資してください系のサイト、キャンプファイヤーとかインディーゴーゴーで、結構業界で話題になっている、ガジェットです。なかなか面白かったんですが、今手元にちょっと物がないんですけど、っていうかサンプルしかないんでね、制作者のところに。でそれをタッチ&トライできる発表会のイベントに呼んでいただいたんで、その模様をお伝えします。どうぞ。今日は何を見に来たかというと、一見このペン、ただのペンに見えるじゃないですか。これ実はここのクルクルを使って距離を測れるペンなんですよ。インディゴOで出品をして1日で目標金額を達成したっていう、結構注目度の高いペンなんですけれども、これをタッチ&トライできるということで見に来ました。本国からいらっしゃったメンバーの方にご説明をいただきました。ちょっと私英語がいまいちなのでだいたい把握してる感じなんですけれども、専用のアプリを立ち上げて、どこかこう平面でもどこでもいいんですけど、コロコロっと動かすとちゃんと長さを計測してくれるんです。で、グローバルだなって思ったのが、この計測数値を、センチメーター、メーター、マイルやフット、いろんな各国の基準のこう単位に変換することもできます。もう一つ面白いのが、アプリと連動しているので長さだけではなくて幅や縦や高さなどそれぞれ計測して、面積や体積などをちゃんと出してくれるんです。Maybe one of these I didn't get right, so I'm just gonna restart and do again. Height. Oh, okay. Now I can save. そしてその計測結果をメールや SNS メッセンジャーなどを通じて送りたい人に送ることができます。And we'll say this was the box. ちなみにペンの部分はボールペンとシャープペンシルとスタイラスペンと3種類あって、自分が一番使う用途に合わせて購入する感じですね。We'll go look through our log, so maybe we can go to the red dot folder. It's just one thing I measured. So now I can send it to, let's say, Boris here. I'm gonna send this. Somebody. I just sent it to him. 送られた側はアプリを起動して確認するのではなくて、サファリなどのウェブブラウザーを通して閲覧することができるので、これはアプリが入っていない人にもこうちゃんと見てもらえるっていう意味では結構便利な機能ではないかなと思っています。仕事などでちょっとあれ測って送ってみたいな時にパッと測ってもらって、すぐに送信してもらう感じですね。コロコロで測るので局面も測れます。どうだったあれ。なんか計測器マニュアルはバカ受けだけど、そうじゃない人にはそういう意味あるのみたいな、例えば、タンスとか買いたい時に IKEA とか行く時と、急に IKEA に行こうみたいになった時とかに、急に IKEA が来たのでそう、ないわ、メジャーないわみたいな時に、ここにペンがあったコロコロみたいなことが便利かもしれない、あとなんか古着屋さん、とかでこのついてるタグと実際の寸法が違うことが多いらしいんですよ。だから実際こう測ってみて、自分測ってよし合ってるねみたい、着ればいいけどね、それはね、その場でね、試着できるに越したことはないけど、そうでない古着を探す時はこう測って買うとか、ちょっとこう新しいものすぎてどうやって使ったらいいのかいまいち
まだピンとこないけど、まあ、デモムービーとかだと階段の長さをこう測って、うん、そこにかぶせるカーペットを買う長さを決めるとかね、いろいろ応用例が出てたけど、うん、まあいいのはやっぱりその直線じゃなくても、うん、この丸いとこでもこう測れるから、測れるなんていうか種類が増えるのはいい感じがした、うん、ボールペンもついてるしねまあペンだから測って、で、すぐ書くみたいな感じかな、うん、計測器マニュアルだから、ちょっとまあ物をゲットしたら実際しばらく使ってみてまたご感想を伝えようかなと思います。はい、ではあれやらないと、この動画が良かったらってやつか、はい、もしよろしければいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。明日はドローンまた飛ばしに行きます。見てね。バイバーイ。